もっといい車を。そのために道の声を聞く。そのために車を知る。トヨタオーストラリア2014。2014年9月メルボルンから始まったオーストラリア大陸走破約2万キロ。ただひたすら車と向き合うその時間は、私たちに大切なものを教えてくれた。ここには世界の道の 80% があると言われる。信じられないくらいまっすぐな道を走った。その経験は必ず生きる。路面情報をどれだけドライバーに伝えればいいか、その議論は必ず生きる。トヨタとは何か、その答えは必ず未来を作る。私たちの挑戦は続く。答えは道の先にしかない。